Hello, everyone. Welcome to my talk. And my name is Monochrome. I'm a little bit nervous because this is my very first time to join this Kaigi. And today I want to talk about MonoRuby. And it's a new Ruby implementation which I've been working on for these several years. So I'll talk about design and implementation and performance with some demos. There's some disclaimer. My talk title is Running OptCat Faster on My Own Ruby. But faster means a kind of faster than yesterday or faster than the last month. It does not mean the fastest in the world or faster than any other implementation X. So don't take seriously. So let's get started in Japanese. 改めまして、モノクロームと言います。ここから日本語でやりたいと思います。はい、改めまして、モノクロームと言います。はじめましての方が多いと思います。で今日紹介するのはモノ Ruby という新しい Ruby 処理系の実装で、インタープリターと JIT コンパイラーを実装したものになります。Rust というプログラミング言語で開発していて、X8664 で秋で動く Linux のみをサポートをしています。開発の目的としては、OptCarrot という、Ruby の準公式ベンチマークソフトがありますけど、そちらを早く動かすというのが開発の最終目的というか、目的になります。で Ruby on Rails は動きませんし、今のところ、動く予定はないです。で、開発状況なんですけども、Ruby とのコンパチビリティということで、OptCarrot を動かすのが目的なので、一応その完全互換と言っても過言ではないんですけど、それだとちょっと怒られちゃうので、CRuby との互換性がどうなのかっていうのはちょっとお話ししたいと思います。まだ実装は全然途中でですね、基本的な言語機能の大半は実装していると考えてますけども、標準ライブラリとか、組み込みのライブラリのクラスとかメソッドもまだ不十分ですね。で、実用上の問題としては、C 拡張を、今のところサポートできていないのと、今後ちょっとサポートするのもなかなか難しいということで、ただ全く動かないと不便なんで、別のファイルを用意してそちらを読みに行くっていうことで、代替手段を用意しています。あとはスレッドはちょっと今のところ、対応していません。スレッドを対応すると多分ちょっと遅くなるので、その速度云々っていう意味では少しズルというかチートかもしれませんけども、今のところ、ファイバーのみサポートしています。文字エンコーディングに関しては、今のところ UTF-8 と ASCII8 ビットっていうのをサポートしていて、UTF-8 のみにすると早いんですけど、ただいろいろその Ruby ではストリングをバイナリー列として使ったりしますので、こうした形でサポートしています。で、その他いろいろですね、オブジェクトスペースとかトレースポイントとかリファインメントとかですね、ちょっと今のところまだサポートできていないです。で、さて、Ruby をどうやって作るんだという話になるんですけど、まずはパーサーですね。今 Ruby 業界は大公文解析時代でしたっけということで、いろんな発表もあってですね、一大ブームということで、多分ここにお集まりの Ruby 人の皆さんは、2回や3回は多分 Ruby のパーサーを書いたことあるんだと思いますけども、私は今回が初めてですね、ちょっとコリゴリという感じなんですけども。で、一応簡単に説明しておくと、パーサーは再帰加工公文解析という手法で、手書きのパーサーになります。Ruby で言うと、プリズムに近いやり方になりますね。で、これはやればできるということで、今回は説明を省きます。で、次はガーベージコレクターということで、Ruby に、モノ Ruby のガーベージコレクターは非常に単純なマークアップスピード、非常に単純なものですけども、CRuby と比べると、正確な GC っていうことで、CRuby は保守的な GC ですけど、そこがちょっと違うというのと、ジェネレーショナル GC とかですね、コンクリート GC みたいな機能はモノ Ruby にはありません。これもやればできるということで説明を省きます。で、これ必須のものではないんですけども、ダイナミックアセンブラーっていうのをラストで書いてます。これはJIT コンパイラーっていうのは機械語をメモリ上に吐き出すので、そのためにアセンブラーが必要なんですね。で、
これは Ruby のごめんなさい、ラストのマクロを使ったライブラリで、ちょっとこの辺のアセンブリっぽいものをちょっと書いておくと、この関数を呼ぶとメモリ上にこのアセンブリに対応した機械語が生成されるというものになっています。で、そのコールメールの飛び先とかですね、レジスタの番号とか、あと測値と言いますけど、レジスタに、CPU のレジスタに入れる、値みたいなやつはラストの式として書ける、便利なものです。で、今回は割愛します。で、ここから少し実装の説明が入るんですけど、Ruby のプログラムはパーサーによって抽象語分言に変換されて、で、バイトコードコンパイラーでバイトコードになります。ここは CRuby と一緒ですね。で、これはバイトコードの説明になりますけども、モノ Ruby では、1メールが16バイトの固定帳で、CRuby の違いとしては CRuby はスタックマシンですけど、モノ Ruby はレジスタマシン、MRuby と同じですかね、ものになります。で、詳細ですけども、これ上半分がこの add 命令っていう、左辺と右辺を足す命令になっています。で、下はメソッド呼び出しの命令ですね。で、この赤い部分がオペコードといって、命令の ID みたいなものが入っています。で、黄色い部分はオペランドで、左辺、この加算命令だと、左辺と右辺のレジスタの番号とか、あと値を戻すレジスタの番号が入っています。メソッド呼び出しの場合は、レシーバーの、レジスタ番号とか、あといろいろそのキーワード引数とかスプラット引数とか、いろんな、機能が、その辺はこのコールサイト ID というところに書くのをしてあります。で、ちょっと特徴的なのはこの右側の青い部分ですね。ここにインタープリタがトレース情報を書き込む場所になっていて、例えばこの加算命令だと、左辺と右辺のクラス ID をインタープリタが書き込むようになっています。メソッドの場合は、メソッド呼び出しの場合は、いわゆるインラインメソッドキャッシュがそのままバイトコードに入っているというようなイメージで、前回実行した時のレシーバーのクラス ID とか、バージョンっていうのは世界のバージョン番号みたいな、Ruby は動的な言語なので、メソッドが1個定義されると、さっき呼び出されたメソッドが違うメソッドになったりするので、そのバージョン番号みたいなものが、タイムスタンプみたいなものですね、が入っています。で、インタープリタの概要ですけども、先ほど説明した通り、レジスタマシン VM というもので、バイトコードに書き込まれた、トレース情報バイトコードに、トレース情報を書き込みながら実行を進めます。で、最適化はあまり詳しく説明しませんけども、CRuby と同じようなもので、グローバルメソッドキャッシュとか、インラインメソッドキャッシュ、インラインコンスタントキャッシュ、定数キャッシュですね、というようなものを作っています。で、あとはこれも CRuby になると思いますけど、アレイとかストリングみたいな要素がいくつも入れるようなやつの、要素の数が少ないやつ、小さな配列とか、小さな文字列みたいなものは、オブジェクトの構造体に埋め込むようにしています。あとはインスタンス変数の最適化として、インデックスアクセスでインスタンス変数にアクセスできるようにしています。CRuby だと、オブジェクトシェイプっていう、すごいのが入ってますけど、モノ Ruby はそれよりもうちょっと簡単なものになります。で、最後に一番これが特徴になるんですけども、機械語で書かれているというものになります。で、JIT コンパイラーの概要なんですけど、分類としてはメソッドベースド JIT コンパイラーというもので、トレーシング JIT とメソッド JIT ってありますが、そのメソッド単位でコンパイルするコンパイラーになります。メソッド単位だけじゃなくて、メソッドの中にループですね。ループ全体を1単位としてコンパイルすることもできます。で、先ほどインタープリタがバイトコードにトレース情報を書き込むと言いましたけど、その情報を利用してコンパイルを行います。で、最適化なんですけども、これもあまり詳しくは述べませんけど、各レジスタのクラス情報を状態としてコンパイル中に持ち回ってですね、それを使って不要なガードを減らしたりとか、なるべくメモリに書き込まずにCPU のレジスタで値を持ったりとかしています。一番効果あったのはこの、フロートクラスですね。不動小数点数の、フロートクラスの Ruby のオブジェクトと、あと計算機が中で使う、IEEE754でしたっけ、
内部表現と、ちょっと違うので、変換コストがあるんですけど、最適化によってその変換コストをかなり大幅に削減しています。で、バイトコードの生成が終わると、インタープレータが起動して、インタープレータ起動する前にまず初めにそのJITコンパイラが一番最初にインタープレータを生成するんですけど、そのインタープレータがバイトコードを1命令ずつ読んでですね、メールを実行して、トレース情報を書き込んで、実行を進めていきます。で、メソッドなりループなりが一定回数以上呼ばれると、JITコンパイラが起動して、バイトコードを JITコードに変換、機械語に変換します。で、コンパイルが完了すると、インタープレータから JIT コードに制御が移って、ジャンプするわけですね。で、一つのメソッドの中でも、ループがあるとループをコンパイルしてコードを作って、でインタープレータがそこのコードにジャンプする。で、ループの実行が終わったら今度また元のインタープレータに戻るという動作になります。で、あとは JIT コードっていうのはそのいくつかの前提を置いて生成をしている、高速化のためにいくつかその都合のいい前提を置いて機械語を作っているので、その前提が崩れると正しい実行にならないんですね。なのでデオプティマイゼーションと言いますけども、実行が不可能になった場合はインタープレータに戻る形になります。で、モドル B ではですね、インタープレータと JIT コードの行ったり来たりですね、この状態遷移を円滑するために、基本的な設計として、インタープレータと JIT コードの間で、スタックのレイアウトとか、レジスタの使い方とか、あと関数の呼び出し方とか、例外の取り扱いなどといったものを共通化しています。で、スタックレイアウトって何かっていうと、その CRuby だとそのいわゆる Ruby が使うスタックっていうのがあってですね。で、それとまた別に、CPU というか C 言語が使うスタックっていうのがあって、それを別々にハンドルする必要があったんですけど、モドル B ではそれを一緒にしてですね、CPU が使うマシンスタック上にローカル変数とか、Ruby レベルのローカル変数とかいうものを保存するようにしています。で、それに構造が単純になるのと、特にファイバーとか、CRuby、ごめんなさい、CPU のスタックと Ruby のスタックを、両方とも保存しないといけないんですけど、そういったものを削減して、簡単にしています。あとはその、メモリのローカリティというか局所性もそれで向上することを、希望というか期待しています。で、そのためにそのインタープリタをアセンブリで書いているということになります。で、一例としてそのインタープリタでA たす B というコードがどのように実行されるか、実際のコードをお見せしたいと思います。左マシン語なんですけど、こういう足し算命令があるとですね、このインタープレータはそのオペランドを読んでですね、左辺と右辺のレジスタから値を取ってきます。で、基本的な考えとアイデアとしてはその速いパスと遅いパスというのを用意して、遅いパスというのは真面目にその足し算をメソッドを呼び出して実行するというのが遅いパスで、大半は整数足す整数っていうケースがかなり多いので、それをファストパスとして高速に実行するというアイディアになっていて、でまず最初にその左辺右辺のオブジェクトをロードして、で左辺両方とも右辺ですね、両方ともインテジャーかとかを確認をして、でもし整数じゃなかった場合にはスローパスに戻る。でもし両方ともインテジャーだったら実行、単に整数として足し算をして、実行を進めるという形になっています。インテジャー、Ruby のインテジャーってその昔は、今はなくなったんでしょうけど、フィックスナムとビッグナムっていうのがあって、63ビット整数がフィックスナムなんですけど、それを超えたものは、多倍値整数ビッグナムになるので、そこをプロモートしないといけないということで、ここのところでその63ビット整数フィックスナムかどうかを確認をしているということになります。で、計算結果でそれがオーバーフローする可能性があるので、つまり63ビット整数に収まらない場合がありますので、その場合はビッグナムに変換しないといけないので、その場合は計算を結構捨ててですね、でまたスローパスに戻って計算をやり直すという形になっています。で、JIT コンパイルするとどういうことになるかというと、JIT コンパイルコードに関してはその
インタープリターという心強いバックアップがいるので、単に、ごめんなさい、コンパイルするときには、バイトコード内に左辺右辺両方ともインテジャーですよっていう情報が入っているので、インタープリターが書き込んでくれているので、これを使って、多分インテジャー足すインテジャーだろうということで、そのようなコードを作ると。で、左辺右辺ロードして、フィックスナムかどうかをチェックをして、フィックスナムじゃなかった場合にはインタープリターに戻る。で、足した結果がオーバーフローした場合はそれもインタープリターに戻るというようなコードになります。でもちろんその左辺がフロートだった場合とか、右辺がインテジャーだった場合とか、そうした場合はそれに応じたコードを吐くようになっています。で、インタープリターに戻るときどうするかっていうと、ここにコードがあるんですけど、先ほど言った通り、スタックのコードが一緒なので、単にジャンプして戻ればいいんですね。で、一応その R13 っていうのはプログラムカウンターが入っているので、プログラムカウンターをレジスタに入れて、単にジャンプすれば、それで元に戻れるという形になります。非常に簡単になっています。で、ということで、そのインタープリターも JIT コードも同じようにですね、アセンブラで記述することで、JIT コードがインタープリターに戻るときは単に GoTo で戻ればいいと。インタープリターから JIT コードに行くときも単に GoTo で行けばいいという形でシンプルになっています。で、Ruby 使いの皆さん、あれおかしいんじゃないのっていうことは当然思われたと思いますね。で、Ruby というのは非常に、全ての意味で信用できない言語でですね、定数も最定義できるし、全然定数じゃないし、でメソッドも自由に最定義できるし、でローカル変数とかも知らないうちに書き換えられたりするんですね、エバルとかでね。なので、いろんなものが信用できなくて、信用できるのはリテラルだけというのが Ruby ですね。で、もちろん 1+1 が2になるなんてことは当然保証されてないわけですね。で、さっき1+1 が2になるような前提でお話をしてましたけど、それ間違っているわけです。でこれちょっと余談になるんですけど、Ruby は信用できないと言いましたけど、モノ Ruby はさらに信用できなくて、で Ruby のコードから抽象国分岐を作る、パーサーがそもそも自前なので、そこをまず信用できない。バイトコードも自前で作ってるので信用できない。で、アセンブリはもちろん信用できないですし、で、最後のバイナリもですね、アセンブリからその機械語のその16進に変換する作業も自前でやってるので、これも信用できないんですね。これが狂ってると全部ダメになっちゃうので、非常にデバッグが大変ですね。で、クワインとかのデバッグをしてるとですね、そもそも AST が正しいかどうかも見てもよくわかんないので、だからエバルをしかも多用してるので、コード全体を変数に入れてエバルするみたいなことを普通にやってるので、そうするとどこにエラーが出てもどこにエラーがあるのかよくわからないみたいなことになるので、非常に地獄ですね。で、じゃあ、ちょっと話を元に戻しますけど、突然その世界のルールが変わって 1+1 が2じゃなかったらどうすればいいのかという話で、問題は何かというと、そのインタープリターと JIT コード、全部正しくないっていうことなんですね。ある日突然、正しくなくなっちゃうということで、具体的にどうやってるかというと、インタープリターをもう一個作る。インタープリターを捨ててですね、新しい世界に順応したインタープリターを作る。正しいインタープリターを作るというのが一つですね。あとはその今までせっかく作った JIT コードは全部正しくないので全部捨てるですね。で、JIT コンパイラーはこれ以後禁止する。完全に禁止する必要は本当はないんですけども、簡単のためにここでは禁止するようにしています。で、それだけでいいかっていうと良くなくてですね、コードスタック上にすでにある JIT コードをどうするかという問題があります。で、Ruby の実行っていうのは、メソッドからメソッドを呼び、メソッドからメソッドを呼び、ブロックを呼びっていうふうにして、実行が進んでいくわけですけども、それを、コールスタック、メモリ上でコールスタックという構造体で表現してるんですけど、JIT コードから別のコードを呼ばれて、で、終わってまたモードに戻ると、その JIT コードの残りが実行されるんですけど、それが正しくないわけですよね。1+1 が2じゃなくなると、それは正しくなくなるので、どうするかという話で、そういったことが起こるとですね、コンパイラーは、まずその脱出用のコードを用意するということと、あとスタック上のフレームを全部たどってですね、JIT コードを全部検索して、で、JIT コードの次の命令のとこに
ジャンプ命令を書き込んでですね、上から上書きしちゃうので、コード壊れるんですけど、二度と呼ばれないので、いいみたいな。そういうので、メソッドから戻ったら即座にインタープレターに戻れるので、正しいコードが実行されるというふうになります。で、せっかく Ruby を作ったのでベンチマークをいくつか紹介したいと思います。で、ツールとしては、JIT 業界御用達の YJIT ベンチ、Shopify 近世のものになります。あと、オプトキャラットですね。これは皆さん説明不要だと思いますけど、Ruby の準公式ベンチマークアプリ。で、ターゲットにしたのはその CRuby の一番新しい安定版ですか、331というものと、トラフル Ruby の一番新しいものですね。トラフル Ruby は2つ実装があって、GraalVM JVM っていうのと GraalVM Native っていうのがあるんですけど、一応両方ともそう測った結果、ネイティブの方がほとんど早かったので、そちらを採用しています。断りがない場合はそちらを採用しています。あとはモドル B ですね。で、結果に行く前にその性能ソフトについて簡単に紹介したいと思います。コンパイラのオプションでその実行時に JIT コードのアドレス情報を吐き出すっていう機能があるので、PARF っていう Linux のツールを使って、今回の Ruby 会議でも何箇所かそのパフォーマンスセッションがありましたけど、そういうツールを使うときにもこのようにですね、これちょっと拡大図ですけど、JIT されたコードにもちゃんと名前がついて分かりやすいというふうになっています。あといろいろと統計を取ることもできて、これ実際に走らせたところなんですけど、デオプティマイズ、これはデオプティマイズに関する統計ですけども、どこの関数の何個目のバイトコードで何回デオプティマイズが起こったか、でそこのバイトコードがどういう内容だったか、原因は何かっていうことを情報として取れるようになっています。で、デオプティマイズにちょっと絞って話をしますけど、それをトレースすることもできてきて、ちょっと見づらいんですけど、この辺は JIT コンパイルが起こったという情報が入ってますね。で、なんとかっていう関数がコンパイルされて11マイクロセコンドかかったというのが書いてあって、あとはそのデオプティマイズが起こるとそれに応じた情報がここに吐き出されてます。これは定数のロードなので、多分定数をロードするときに他の場所で世界のどこかで定数が再定義されて、再定義というか新しく定義されて、キャッシュがダメになって、デオプティマイズしているという内容になると思います。この辺は引き算ですね。フロートからインテジャーを引くと思っていってJITコードを作ったのに、整数の0が来ちゃったのでデオプティマイズするというような感じになっています。あとこの辺はですね、トレースされてないブランチ、JITコードってコンパイルするときに全ての実行パスがトレース情報があるとは限らないので、つまり if 文とかでめったにいかないところは一回もそのインタープレター通ってないと何も情報がないので、そういう時は即座にデオプティマイズするようになっています。でそのままだと遅いので、何回かデオプティマイズしたら、メソッド全体を再コンパイルするということになっています。で、生成したアセンブラをダンプする機能もありまして、アセンブラ信用できないので、ちゃんとバイナリをですね、オブジェダンプでディスアセンブルしてちゃんと表示しています。これは YJIT を使ったベンチマークですけども、これインタープリタのものですね。水色の棒が、CRuby のインタープリタで、茶色いやつがモノ Ruby のインタープリタですね。割とこのインタープリタ結構速くてですね、昔ラストでインタープリタ書いたんです。その時は3倍ぐらい遅かったので、今回はそこそこ CRuby と張り合えるぐらいのスピードになったかなと思っています。で、これに JIT 処理器を足したのがこのグラフで、この赤いやつがモノ Ruby ですね。で、この濃いブルーが 3.3.1 の YJIT になります。で、この辺のマンデルブロットとか N ボディとか、この辺のやつらは不動小数点数の演算が多いので、それはかなり高速化できていると思っています。あとこれ、緑のやつを足してみますと、これはトラッフルのネイティブというやつですね。速い。マンデルブロットだけちょっと迫ってますけど、他は速い。で、YJIT ベンチの機能でメモリのその使用量、メモリフットプリントのデータを取れるので、RSS っていうレジデントセットサイズ、物理メモリの消費量みたいなものですけど、それを測定すると、トラッフル Ruby すごい大量にメモリを使っていてですね、100倍ぐらい、フィボナッチで
900メガとか使ってて、ちょっとすごいなということ。で、いよいよ本題のオプトキャロットに入りますけども、オプトキャロットっていうのはゲーム機のエミュレーターで、画面を作っていくスピードですね、1秒間に何枚作るっていうので、FPS ってやつですね、それを速度の単位としています。で、この FPS をこの用意ドンでスタートして、掲示的に測定できて、ダンプできるので、それを使ってこのグラフを作っています。今回、0から3000フレームまで、トレースしてますけど、下にあるのはこの辺ですね、インタープリターで、茶色いやつがモノ Ruby のインタープリターで、水色のやつが、CRuby のインタープリターで、だいたい 60fps ぐらいですね。で、これにあるのが JIT で、青いやつは YJIT で 300fps ぐらいですよね。で、赤いやつがモノ Ruby の JIT の付きのやつで350、360ぐらいになります。で、緑は、トラフル Ruby で、立ち上がりがすごく遅いんですね。2000フレームぐらいで、かなり速くなってですね、最終的にはやはり非常に速い、ということですね。で、オプトキャロットにはもう一つオプトっていうオプションがあって、これは何かというと自己最適化のオプションで、自分自身のコードを読み込んで正規表現で最適化するっていう、ちょっと頭のおかしいオプションがあってですね、メソッドのインライン化とか、インスタンス変数アクセスをローカル変数アクセスにしたりとか、ループのアンロールっぽいところとか、あと不要コードの削除みたいなことを、普通のコンパイラーの最適化なんですけど、それを正規表現による変換で実現していてですね。で、興味のある方はこちらに作者の方の動画がありますので、ぜひご覧ください。面白いです。で、これを使うとどうなるかっていうと、まずインタープレートも速くなるんですね。60fps ぐらいだったのが 200fps ぐらいまで速くなっています。で、YJIT はもうちょっと速いぐらいですね。で、トラフル Ruby はなんかすごく遅くなっていて、ちゃんと最後まで完走はするんですけど、これ多分何かコンパイラーとの相性があるのか、ちょっと遅いですね。で、モノ Ruby はなんとか1000fps あたりということで、非常に速くなった。おめでとうございます。ということで、拍手をお願いします。ありがとうございます。ちょっと最後に、オプトキャラットだけ動くっていう話になっちゃうとちょっと寂しいので、オプトキャロット以外のものも動くよっていうデモをしたいと思います。閉じて。これ見えますかね。ちょっと拡大しますね。で、普通の Ruby コードも動くよっていうか、これ見えないか。こういう、多分普通のコードだと思うんですけど、で、これを動かすと、ちょっと登録しようが入ってるんで、ちょっと差し差があるかもしれませんけども。オプトキャロットじゃなくて、ちゃんと普通の Ruby コードも動くんだぞということを、最後にデモしました。私の発表は以上になります。ありがとうございました。